皆さん、新年というと何を思い浮かべますか？まあ普通はお祝いとかパーティーとか楽しいことですよね。でももし、新年が自分自身のビジネスの年度末監査だとしたらどうでしょう？今日はそんなちょっと変わってるけどめちゃくちゃパワフルな視点で、この一年を振り返る方法を一緒に探っていきましょう。さて、まずこの質問、どうでしょう？もし新年がただのんびり過ごす休日じゃなくて何かの締め切り日だったら、ちょっとドキッとしませんか？しますよね。この発想の転換こそが今日お話ししていく個人監査の大事な出発点になるんです。その締め切りっていうのがズバリあなたの人生という会社が提出する年次報告書。僕たちは毎年365日っていうお金じゃ買えない貴重な資本を与えられているわけです。さあその大切な資本をこの1年でどう使ってきたのか決算してみる時間です。というわけで最初のステップは年次報告書の作成ですね。どんな会社も年度末には決算をしますよね。まさにそれと同じで僕たちの人生もこの1年で利益が出たのか、それともはたまた損失だったのか、ここでしっかりと見極める必要があるわけです。いやー、この365っていう数字、これただの日数じゃないんですよ。これはね、お金なんかよりもずっと価値のある、二度と手に入らない資本なんです。言うならば、未来の自分からのものすごく貴重な投資。そう考えると、一日一日の重みってなんだか変わってきませんか？じゃあ、この人生っていう会社の監査役、一体誰だと思います？そう、それはね、他の誰でもないあなた自身なんです。そして面白いことに、この自分自身っていう監査役からは決して逃げることができないんですよね。で、この自己監査の考え方、実はですね、ムハーサベっていうイスラムの伝統的な原則なベースになってるんです。これただの反省会とはレベルが違うんですよ。自分の行動、考え、時間の使い方まで一切ごまかしなしで、もう徹底的に棚卸しする自己会計なんです。いやー、これはかなりパワフルな概念ですよね。うわー、この言葉ぐっさっときますよね。人間は自分自身に対する監視者である。つまり、どんなにうまい言い訳を考えたって、自分自身の心は全部わかってるぞと。結局、最後に自分をジャッジするのは自分しかいないってことなんですね。さあ、ここからが本番ですよ。監査の実践編です。ここからは会社の貸借対照表、つまりバランスシートを作るみたいに、この1年を精神的な資産と負債にきっちり仕分けしていきます。さてさて、一体どんな結果が見えてくるんでしょうか？なるほど、面白い分け方ですよね、これ。資産には良い行いとか増えた知恵。一方で負債には無駄にした時間とか逃した機会。こうやって書き出してみると自分の一年がくっきりと見えてくるわけです。皆さんの一年を振り返ってみてどうでしょう？資産と負債、どっちのリストが長くなりそうですかね？さあここで自分自身の元帳と正直に向き合ってみる時間です。あなたのこの一年、トータルで見て精神的な黒字で終えられましたか？それともちょっと耳が痛いかもしれないですけど赤字だったでしょうか？でも、もしまあいいやってこの自己監査をサボっちゃったらどうなると思います？それってもう倒産寸前なのに決算書なんて見たくないって言ってる会社の社長と全く同じですよ。自分を騙し続けることの代償って僕らが考えているよりずっと大きいのかもしれないですね。そのリスクの代表例がこれです。まるでドン・キホーテみたいに存在しない敵、つまり風車と戦っちゃうこと。例えば SNS での生産性のない言い争いとか、ぶっちゃけどうでもいいゴシップに夢中になったりとか、ああいうのって本来戦う必要なんて全くないのに、僕らの大事な時間とエネルギーをごっそり奪っていくんですよね。いやもう、この言葉本当にその通りだなと思います。必要のない何かと戦ってる時って、実は本当に向き合うべきことからただ逃げてるだけなんですよね。もっと大事なことありますよね。家族との時間とか、自分を成長させることとか、本当にやりたかったこととか、その損失はもう計り知れないですよ。そして、
この自己管理をずっとなまっていくと、その先に何が待っているか。それが、この道徳的破産という最も恐ろしい結末です。つまり、人生っていう与えられた資本を全部使い果たしちゃった状態。普通のビジネスの破産なら、再チャレンジもできます。でも人生はそうはいかない。二度目はないんです。いやー、これは本当に怖いことですよね。でもちょっと待ってください。暗い話ばっかりじゃないですよ。安心してください。この監査って過去の自分を責めるためのものじゃ全くないんです。むしろ逆。過去の失敗からしっかり学んで次をもっと良くするためのものなんです。さあ、ここからは気持ちを切り替えて来年の事業計画を立てて未来にしっかり投資していきましょう。そのための具体的なアクションプランがこの4つのステップになります。まずは言い訳なしで正直に監査する。そして損失を特定する。次にどこに投資するかを決めて、最後にそれを実行する。どうです?すごくシンプルですけど、これめちゃくちゃ強力なフレームワークだと思いませんか?これをやれば、来年は確実に今年とは違う年になりそうですよね。正直に言って、この自己会計って時には痛みを伴うかもしれないです。でも、その目的はたった一つだけ。あなたの未来を過去よりももっともっと良いものにすること。そのために僕たちは今ちょっと勇気を出して自分と向き合うわけです。さて、今日の締めくくりに皆さんにこの質問を投げかけてみたいと思います。想像してみてください。1年後、来年の今頃、あなたが自分の人生の年次報告書を開いています。その資産のリストの中に、これだけは絶対に載せたいって心から思える項目、それは一体何ですかね?ぜひこの機会にじっくりと考えてみてほしいなと思います。